そんなの、ね、真似事できないじゃん幼稚園生が、ね、簡単に真似事できるよ、ボクシングでも K-1 でも総合格闘技でも、ね、それを40歳ぐらいの大人たちがなんかそんな向きねえ、だってまあ向きになるのも分かるけどお前らにそれしかねえからな、でこっちはもっと全然違うんだよみたいな、そんなのもう俺が作ってんだからよ、ね、K-1 も総合格闘技も俺が作ったんだよ、ね、俺が頼んだんだよ、ね、お嬢たちに渋谷のチームの時に、でそういうのも分かってないやつが多いじゃないですか、ね、まあ、今は分かったやつが多いと思うけど、こっちはそんなにレフリーとか入んねえとこでやってんだからよ、だからそれだから言うこと聞くわけよ、お嬢たちがさ、経営がいいんだったら作ってあげるみたいな感じだから、もう一番取ってんだからよ、ね、全国で喧嘩できねえんだからみんなよ、ね、そういう中でやってきたから K-1 とか総合格闘技もあるわけで、だからブレイキングダウンのやつが噛みついてきても絶対言わないでしょもうね、うん、そんな誰だってできねえよ、ほんと